渡辺さんの方のお話を補足するような形で、協議会がここまで今日このシンポジウムをやるまでどういうことをしてきたかということを、もっと言えばどういうことをしてこなかったかということを少しお話をさせていただきます。で、協議会のと言いましたけど、ただし喋る内容の部分については全く私の個人的な見解でありまして、協議会の公的な見解ではないということもお断りさせていただきます。で、最初にまず国連の国際山岳年2002というのがあったわけですけれど、その1年間を通じて、というか正確にはさらにその後の2、3年を通じて相当いろんな活動がなされてきました。私も実はその時は、一応当時山岳地域を自分のメインのフィールドにしてきましたので、シンポジウムに関わったりいろんなものを書いたりもしてまいりました。で、そのうちのごく一部ですけれども、どんなものが出ていたのかというと、例えば岩波で出している科学という割とメジャーな雑誌だと思いますけど、これで、2002年の12月に山の現在という特集を組んでます。それから、それをさらにもうちょっと拡大版で単行本にした山の世界という、これは2004年に同じく出てます。岩波書店です。それから学会単位で言えばこれは東京地学協会というところで出している地学雑誌というので、これは3年の2月ですか、やはり特集を組んでます。先ほどの山の世界というのは僕は数年前まで知らなかったんですけれども、台湾で中国語の翻訳が出てきまして、完全にそのまんま翻訳が出てるわけですが、ちょっともし興味がおありの方がありましたらそこに置いておきますのでご覧ください。で、こういう日本での国際山岳年の活動というのを一言で言ってしまえば、これは全体としてもそうだろうと思うんですが、あんまり国際的な動きのことをよく知らないんですが、山の環境あるいはそこに暮らす人々の生活に対する危機感だったろうと思うんですね。で、2002年の国際山岳年の大元は1992年のリオのサミットだったっていうふうに、環境サミットだったというふうに言われているわけですが、そういう意味でいろんなところで山の生態系がどんどん変化をしている。必ずしもというか基本的には悪い方向に変化をしている。で、それによって、山で暮らしている人たちの生活等にもネガティブな影響が出ている。そういうことを前提として、2002年の活動というのはなされてきたように私は思います。私はと言いましたけど、そこで成果物として出ているいろんな出版物などを見ても、そういう危機感というのがかなり前面にずっと出ているんではないかと思います。で、ただこれはいわゆる何々年というふうなものはそういうことが多いわけですけれども、2002年度が終わった後、出版物なんかはもうちょっと後まで出てきますけれども、国内では一つのイベントとして忘れられてしまう。申し訳ない話ですけれども、そこに関わってきた学会の人間等の大半はあれは終わったよねっていう感じになってしまった部分が多い。で、それとは別にですね、しかし2002年の3学年の後の3学年の活動に関わってきた方々の中で、特に登山団体の方たちを中心にして、日本山岳会とか、をはじめとした登山団体を中心にして、国内で独自の山の日を国民の祝日にしようという動きがずっと続いてきて、先ほど成香さんのご紹介もありましたけれども、
議員立法という形で10年以上の活動が続けられて、2014年に国民の祝日としての山の日というのが法制化される。で施行が26年の8月11日ですか、そういう形になったわけですね。でとにかくこういう独自に山のことを考える、あるいは本来であれば、現在はもう過疎化が進んでいるわけだけれど、山に住んでいる人たちのことを考える、そういう日が日本に制定されたということは、これは本当にその成立まで尽力をされてきた皆さん方に対しては評価をしなければいけないし、感謝をしなければいけないと思っています。ただ我々はどうもつむじ曲がりなもんですから、そこで問題ばっかりあげつらうようなところになるんですが、やっぱり国民の祝日ですから、一つはやはり日本の祝日ですよね。でお祝いの日ですから、あんまりその危機感を前面に出すわけにはいかない、これはしょうがない話かもしれません。ただそういう形で、それからもう一つは本来であれば国際山の3学年である国際山の日というのは、地球上のどこで暮らしていても地球全体の山のことやそこに住んでいる人たちのことを考えなきゃいけないんですが、やっぱ国民の祝日ですから、どうしてもそのグローバルな視点が薄れてしまう。これもしょうがない必然だろうと思います。でそういうことで、日本の山の日というのは、国際3学年で提起されたような社問題に真正面から取り組むという形にはなかなかなりにくかったというのは、私なんかは自分のことも考えてですけれども、一切もうその後そういう運動なんかに関わらずに来ましたので、反省も込めてということになりますけれども、やむを得なかったのかなという気がいたします。で、そういう国民の祝日山の日のいろんな課題、そこでさっき津田さん、渡辺さんもちょっと触れられましたような課題に常時取り組んでいく、啓発活動なんかを中心にということでしょうけれど、取り組んでいく組織として全国山の日協議会というものができたわけですけれども、ここの取り組みがやはりその危機感とかグローバルな視点とかいうものに目がなかなかいかなかったというのはやむを得ないといえばやむを得ないわけですけれど、ただこの過程でほとんど唯一そういう視点を持続して活動してこられたのが、今お話をいただいた渡辺さん、あるいは水島さん、そういう方たちを中心にした研究者のグループで、これが実行委員会方式みたいな形ですから、組織的な何かをということではなかったわけですけれど、5年おきぐらいにいろんなイベントを仕掛けてこられた。でそこをもとに、いろんな形で、活動してこられたわけですけれども、残念ながら国際山の日、あるいは国際3学年で何が問題になってきたかということを国内で常時認識をしていただくまでにはなかなか至らなかったというふうなところがあったんだろうと思います。でたまたまそういうことで協議会の方もそういうことについてはほとんど理事長もそうだし、多少関わっていた私なんかもそうですけど、国際山の日というのがあることすら知らなかった。で、そこへ2021年の秋ですかね、渡辺さんの方から当時の協議会の理事長だった梶さんのところへ、プラス20という形で2022年に、イベントをやりたいので協力してくれないかという話が来て、でたまたま梶さんの方から私の方にこういう話来たんだけどどうしようっていう相談があったんで、そうだったのか、こんなものがあったんだっていうのが正直なところです。でこれは協力ではないよね、むしろ
協議会が真正面から本質的に自分で主体として取り組んでやるべき活動だろうと。でそれも5年おきとかいうのは実行委員会方式では仕方がない、それしかできないだろうけれども、むしろそれを常時広い視野と持続的な時間軸の中で活動の中の中心に据えていくべきなんじゃないかという形で、プラス20、2022年は、富山で、これも国際産学年プラス20シンポジウムイン黒部我ら皆山の民現在と未来というタイトルで報告が出ておりますので、これも後でそちらへ置きますので、時間のあるときに見ていただければと思いますが、そういう形で2020年まで2022年のプラス20までやった後で、これはやっぱりそれだけではなくて、それで終わらせるんではなくて、常時そういうことを協議会としての活動の中核に据えていかないといけない。でそれをするためにはもう少し組織的な部分が必要だろうということで立ち上げたのが科学委員会というものです。でその時に中心になっていただいたのが、今日は最後にご挨拶をいただくことになってますけれども、なかなかそういう固有名詞が分かんなくなっちゃうんだけど、京都にある国立の地球環境学総合研究所の所長、当時所長だった安成さんで、安成さんは現在はビッグデータを使った気候変動とかそういうことの第一人者なわけですけれども、実は70年代に私なんかがネパールの山岳地帯でこれは私は人類学者ですから村落の調査なんかをしてた時に隣組みたいな形で樋口先生の名古屋大学の水権科学研究所の中心メンバーとして氷河の観測なんかをやっておられたわけですね。でじゃあ安成さんにお願いしようということで安成さんを委員長として、でただもともとのいろんな国際産学年のことなんかを考えると自然科学系だけではなくて人文社会科学系のメンバー、今日も溝口さんとかそれから松田さんは水権ですか、いろんな方たちを応援でお願いをして、まず科学委員会というものを作り上げて、3年前から毎年どういうふうなプログラムで何をやっていったらいいかということを話をし始めました。で、特にその中で、FAO のマウンテンパートナーシップなんかのことも初めて話題に出て、じゃあこれの加盟もしないといけないだろうということで、加盟が認められたのは今年ですか、最終的には今年の5月ぐらいに、山梨協議会として、日本ではゼロではないんでしょうけれど、あまり、活発に関係して、国の機関は一切まだそこに加盟しているわけではないんですが、パートナーシップに加盟をして、そういうことで今日の冒頭もFAO の方からご挨拶をいただいたような形になります。そういうことでその科学委員会の中でじゃあ何をやろうかということで、今年の2025までここまで、とりあえず今年度についてはこぎつけた。でこれは来年はまた何か別の企画が当然すぐ話題になりますし、27年はプラス25、いわゆるシルバージュビリーですから、やや大規模なものになってくるかと思いますが、そういう形で本来2002年の時にあったはずの精神の、山の環境に対する、あるいはそこに暮らしている人たちの現状に対する危機感と、でそれをグローバルな視点で考えていくということを協議会としての中心的な課題としてこれからも続けていこうということで、それのある意味で第一歩みたいな形で今日まで来たということです。以上が私の方の補足、渡辺さんのお話に対する補足になります。